それでは落としていきたいと思います。よろしいですか？あ、くしゃみです。待って待って。ダメだ。より前単独ホームページが必要なレベルの忙しさ。それをね、でも管理する人と同じ色でこう合わせて、さっきのさかすみ草とか、あ、くしゃみ出る。こんな感じでちょっと合わせたりしたら可愛いなと思って買いました。こうやってうわくしゃみ。そう、ちょっとね、今日の朝本当にごめんなさいでした。本当に私は花粉症じゃない。絶対花粉症だよ、その目のシュパシュパは。アレルギー性鼻炎って言われた。アレルギー性鼻炎は花粉症だよ。そうなの？本当に言ってるの？だからアレルギー性鼻炎のそのアレルギーが杉とかなんだって。あ、そうなの？あ、出た。花粉来てるね。私はで、この2つはなんとまだごめんなさい。くしゃみが止まらない。あ、まだ花粉がなんか目がすごい何も喋れない。くしゃみが止まらなくて喋れない。あ、おやつだ、ヤッホー。これくしゃみしすぎて何にも喋れない。筆談しようかな。ああ、はい。温度差鼻炎。あ、そんな鼻炎もあるんですね。北海道出身なもので、地元にいた時は花粉症なかったんですけど、これでもだいぶ症状良くなってきたんですよ、私。雪が残ってる。なんかね、大人っぽい、好きって。じゃあ私が大人っぽい担当で、リオナちゃんはヤング担当で、一緒にユニット組もう。一緒にアイドルしよう。くしゃみしたー。超今のやばい。爆笑とかってニッシーちょうど入ってきたんだけど。はい、じゃあ小林ランラランランランキング今から読んでいきたいと思います。11。今回ね、大学芸会 3days 初めてになるのかな、ということで、タイトルもねいろんなタイトルついてるんですけども、結構違うタイトルになってるんで、曲の雰囲気だったり世界観もなんかね、いろんなことできたらいいなって思ってるので、3日間全然違う学芸会になったらなって思っております。何よりエビ中の曲がたくさん聴ける 3days、 なんて言ったって私たち歌っている曲とっても素晴らしい曲たくさんあります。ぜひ初めての方でもエビ中の曲を好き、また来てるじゃんって思われるの。そうなんかそこは気をつけないと本当にやばい。あ、ごめん、めっちゃ出た。なんかすごいムズムズするなと思ったらめっちゃくしゃみ出ちゃって、すいません。